はいどうも地獄丸ですってことで今日はねまた例によって激辛のインスタントラーメンなんですけど、激辛大爆発野郎ラーメンってことでね、野郎ラーメンの辛いのってまだ食ったことなかったんですけれど、なんかあったのでちょっと買ってきました。野郎ラーメンは普通に豚野郎を何回か食ってはいるんですけれど、辛いのなんてあったんですね。よく知らなかったです。本製品は店舗にて期間限定メニューとして提供される激辛大爆発野郎の味わいを再現したカップ麺です。あ、期間限定なんですね。じゃあそれを食ってないだけの話ですね。なるほどなるほど、そういうことですか。じゃあとりあえず作って食ってみましょうね。はい、できましたと。では麺がしっかり太麺なのがいいですね。でちょっとこれ混ざりがあれかな。これだとあんまり野郎ラーメンって感じしないな、そのままだと。ちょっとこの油かな。油ラー油じゃん完全に。はいはい。ではこれですね。ではいただいてみましょう。いただきます。まずはスープから。そこそこ辛いけど全部ラー油だな。麺の方は確かに太麺だよ。太麺だけどなんだこれ。これで野郎ラーメン想像しろっていうのはちょっと難しいかな。麺が全然違います。しょうがないっちゃしょうがないんですけど、油揚げ麺でしょうし。太さ的にはそんなにね、細麺のあれとかと中太麺とかと違うっていうのを印象づけるために太いの使ったんでしょうけど、激辛大爆発野郎って名前から印象するその辛さほど辛くはないだろうけれど、かなりラー油は効いてるので辛み自体はあるような感じはしますけれど、いかんせんね、野郎ラーメンのね麺の感じじゃないので全然。ただ太めにしとけば野郎ラーメンっぽいでしょみたいなことやっちゃったのかなっていう気がしないでもないですね。これ食って野郎ラーメン想像しろっていうのはちょっと難しいですね。味もノーマルの野郎ラーメンと比べてかなりあっさりというか、豚のスープのねコクだとかがないので、その期間限定の大爆発野郎ってのと比べる時点でねちょっと無理があるんですけれど、でもちょっと旨味も足りてないし、これで
野郎ラーメンっていうのはどうなんだろうな。野郎ラーメンとして未来で食べてみましょうか、まずね。それでないとちょっとこれは分かんないかもしれないです。味美味しいかまずいかも。麺は太麺を実装してはいますが、歯ごたえはふかふかな感じ。で、いまいち歯ごたえが足りないというか、なんというか、その麺のしっかりした食感がない。これはあまりちょっといただけないですね。で、具材はキャベツと肉が多少ね、そこの方になんか言い訳程度に入ってますね。スープは一応醤油まではわかるけど、醤油豚骨みたいにはっきりとした感じにも感じられないし、何やる野郎ラーメンかって言われて、野郎ってこんなんだっけみたいななんだろう、違和感しか感じない。油揚げ麺でこの麺をあの麺を再現しようというのがまず無理ですね。かといってフリーズドライで太麺っていけるのかな。しっかりした食い出のあるね、太麺でボリュームのある感じのね野郎ラーメンを出そうっていう意識ならまあいいんですけれど、正直言ってこれはスルーしていいですね。辛さに関しては唐辛子の辛さ、ラー油の辛さでそれなりに辛いです。でもそれなりになので、後の方になるともうラー油が残ってないので辛みがないですね。美味しいかって言われたら普通そんな感じですねでこれを食って野郎ラーメンを想像できるかって言われたらまず無理。これ何も渡されずにいきなりね、何も名前知らないでこのラーメン食ってみてって言われて食って、何だったの？気づかない？何が？野郎ラーメンの期間限定の大爆発野郎はそんな感じになりそうな気がします。蒙古タンメン中本とかってね、あれは本当によく中本っぽい雰囲気が出てるんですけれど、こいつは野郎ラーメンの雰囲気出てないですね。はい、食べきりました。豚骨醤油の香りがしっかりしてるとかそういうのがあればいいんですけれど、それも特になく、激辛大爆発野郎だからってスープ買えないですよね、普通にね、どう考えても。もう少し頑張ってください、札幌一番さん。これは微妙です。これは
2度目はないですね。2度目は買わないです。ちなみに北極もそうだし蒙古タンメンもそうですけれど、セブンイレブンでしか売ってないあれはすんげーリピートしてますからね。野菜の量やら野菜の味やら雰囲気やらすごいよく出てるのがいいんですけれど、こっちは本当にヤローラーメンってこんなんだっけっていうぐらいにね、ちょっとなんかかすりもしてない気がするので残念ということで、ヤローラーメン激辛大爆発やろうってことですねの試食レビューでした。辛さにしてみれば、唐辛子の味が唐辛子というか、ラー油の味でかなり辛みは続くっちゃ続くんですけれど、結局上限が低いのであまり、激辛って印象はないです。まあそこそこ辛い。いかんせん麺が全然ね、そのラーメン屋の太麺のしっかりした食感っていうのがあるじゃないですか。あれに至らないので、その麺が至ってない時点でもう全然もう何食っても同じですね。これね、スープがどれだけ似せようとしてても麺が違いすぎるとダメです、というわけで激辛大爆発やろう試食レビューでした。